はい、まず最初に、炭酸水素ナトリウム。なんか難しそうな名前ですけれども、まず教科書最初にこれが出てきます。で、これ難しそうですけど、スーパーとか行ったら普通に売ってます。まず、これ重曹。仙台コーナーとかに売ってます。ケーキ作りのコーナー。はい、これも重曹って、これケーキを膨らす、ホットケーキとか膨らすのが、この炭酸水素ナトリウムです。それと、あと、薬局行ってもあります。はい、これこのまま炭酸水素ナトリウムって書いてます。胃薬になります。これをここに入れてガスバーナーで加熱してやると、炭酸ナトリウムと何かに分かれます。はい、まずここにつく液体は、はい、水が出てきます。はい、それとこっちに発生する気体は、はい、二酸化炭素です。で、この水と二酸化炭素必ず覚えてください。全く別の物質ができる変化のことを、マジックでも見せたように、化学変化と言います。一つのものから2個以上、2個とか3個の別の物質ができることを、これ分かりますね。分解と言います。一つのものが2つ以上に分かれるので分解と言います。で、分解の中でも、今回みたいにガスバーナーで加熱して分解しているのを特に熱分解と言います。